皆さんこんにちは。日本で唯一のおこたこアイドル、ももしろりのんです。毎月第3土曜日はおこぱーたこぱーの日ということで、今月もおこぱーたこぱーやっていきます。レッツおこたこ。10月といえばハロウィンということで、今回はお化けたこ焼きを作っていきたいと思います。まず最初に普通にたこ焼きを焼いてください。その材料がこれとこれになります。焼けたたこ焼きの上にこのチーズを乗せてチンしたら、なんかね、お化けの形になるらしいんですよ。それでちょっとお化けを表現していこうかなって思います。あとはお化けはやっぱ顔があるので、この海苔をお化けの顔面の形に切って貼ってお化けを作ります。ということで早速作っていきたいと思います。早速たこ焼きを焼いていきたいと思います。え、なんかめっちゃ油しきすぎましたね。なんかもうすぐハロウィンということで、なんかハロウィンの思い出とかをいろんな人によく聞かれるんですけど、逆にありますか、皆さんハロウィンの思い出って。ないんですよ私は。あ、お化けの話ある。なんかちっちゃい時に実家のなんかマンションに住んでたんですよ。小学生ぐらいで、帰りに車で寝てしまってお父さんがおんぶしてくれてたんですね。そのおんぶしてもらってる時になんか、ね、眠いながらうっすらこう目開けたんですよ。なんか眠たいけど起きれそう。開けた時に赤い女の人がいたんですよ、私の後ろに。でずっとこっち見て笑ってるんですよ。めっちゃ怖くて、で それだけ。あとはなんか弟が2階に住んでたんですけど、ベランダ見てなんか緑のおじさんがおるって言ってて、ていうかお化けとかって出会った時ってどうしたらいいんですかね。あ、目そらしたらあかんねんな。目そらさずに後ずさりみたいな、ちゃうっけ。なんかそんなんありますよね。なんか秋の食べ物が最近好きって気づいて、さつまいも好きやし栗好きやし、秋めっちゃ好きやんって思ってるんですよね。だけど花粉がやばいから秋嫌いなんですよ。だからちょっと難しい。ありますよね、人に対してもこの人好きやけど嫌いみたいな。ないな、ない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 。そう、それで思い出した。最近メンバーに言われたんですけど、なんかリノってマジで人に関心ないよねみたいなこと言われて、メンバーのことどれだけ知ってるかクイズみたいなのをやった時に、みんななんかめっちゃ答えれとんの、一人だけマジで答えれんくて、本当に関心ないんだねってみんなに言われて傷ついたんですけど、それってどうやったら関心持てるんですかね、人に。自粛期間にゲームをしてたんですよ、ポケモンの。だからそっからゲームがおもろいって気づいて、最近ゲームに関心を持ってますので、おすすめのゲームあったら教えてほしいです。大人になって、だからみんなこんなアニメ見るんやとか、だからみんなこんなゲーム楽しいんやって気づけて、生まれ変わった気分最近。今はなんかこういう無理な時やけど、普通にもう自由みたいになったらさ、みんなとおこぱーたこぱーしたいなってやばっ思うんですよね。一つポイント言うの忘れてた。なんか今回のやつはふにゃふにゃのたこ焼きやったらお化けがなんかべちゃってなっちゃうんですよ。だからちょっと固めに作った方がいいです。いい感じ。もういけるかな。焼けたので顔を切っていきたいと思います。まず目を切ろ。丸目ができた。え、ちょっと待って、このお化けさ、2人か3人ぐらいにしようかな。いや5人の方がいいよね、やっぱり。最後の人だけめっちゃ可愛くしよう。こういう目、こういう目、二重に切ったら切りやすいってことか。なんかおままごととかさ、お絵かきとかにハマった時期がなくて、基本外でミスボールとかしてた。あー、ちょこういうの大体人に任せて生きてきた。口は王の口と本の口と幸運の口にします。でもちょっとお化けちょっとだけ会ってみたい。なんか2秒ぐらい一瞬。あとなんか思うんやけど、なんかお化けの人って電気急に消したりとかさ、よくわからん音鳴らしたりするじゃないですか。そういう出てき方じゃなくて、普通になんか出てきてくれたらいいのにって思うんですよね。まあ出会ったことないけど、なんか怖いことせんかったらいいのになってめっちゃ思う。からもしお化けの人が見てたら、そういう感じでやった方がいいんじゃないかっていうアドバイス。あと口を1個作ったら完成。チーズドベトできました。これが顔面のパーツになります。お化けに変身させていきたいと思います。なんかチーズがめっちゃくっつくんで、このクッキングシート引いてからやった方がいいかなって思いました。チーズのしていきます。なんか
とろけるスライスチーズが良いとされてます。1枚のせちゃいます。ドーンってこうやってね。ほんでもう1個ものせていきます。これをじゃあ10秒ぐらいでいいみたいなのでチンしていきます。バイバーイ。はい、こんな感じでチンしてきました。袖みたいな部分がお化けっぽくなります。で、あの顔をつけていきたいと思います。じゃあウインクさせるか。1人なんか宇宙人に見えるな。あ、宇宙人もね前作ったのでぜひ見てください。よし、ウインクちゃんをつけますね。あんまウインクってせんような、日常的に日常的にウインクする人嫌じゃないなんとかだよとか言われたらもうえってなる。もう一個はねちょっと怒っててほしいな。できた。はい、見てください。めっちゃ可愛くないですか。でこれ絶対作ってください。人気者になります。ということでこれ作ったので、せっかくやったらなんかハロウィンっぽくしようと思いまして、今回お菓子の家をね作ってきたので、そこにこの子たちを置いていきたいと思います。お化けの家はこんな感じで作りました。撮影してるんでこっち、はいはい、これ、あ、これいらん、それいらん、はい、あ、怖い、ねえ、怖い、なんで、何、ねえ、怖い、もさん怖い、ちょっと待ってな、ねえ、怖い、撮ってほしい、ねえ、どっかやって、どっかやって、どっかやって、怖い、怖い、怖い、ちょっとごめんなさい、何した私は。電気消したんか。もう全然痛い。足怪我したし。痛いなぁ、もう。許さないです。で、この後普通に置くんですか、私。信用的には人間。一番怖いやっぱ人間ですね。こんな感じで、じゃじゃらーん。お化けたこ焼き完成しました。もう見るからにハロウィンって感じのものができていいなって思います。まあ、味的には多分組み合わせは最悪なので、先にたこ焼き食べて食後に家を食べるみたいな感じでやってもらえればなと思います。皆さんもぜひおこぱたこぱ楽しんでください。それじゃあまた来月お会いしましょう。バイバーイ。